あらまあ、雨なんですね。雨ですわ。初カッパ着れる。これから20分歩きます。ここはちょっと足元が滑りそうなので気をつけながら行きましょう。何これ、わずか5分前にあれだけ雨が降ってたから、アーケード歩いてる時にカッパの上だけ出して傘も出したから、アーケードまあ5分もかかんないから、歩いてアーケード抜けたら止んでました。面白いね、人生ってね。あ、鹿さんも今日はタイミングではありませんね。いませんね。ここら辺じゃなかったかな。あ、ちょっと草さんをどのように食べてるか、ちょっと映像を撮ってみましょうかね。食べた跡があると思いますからね。うわ、わかんないなぁ。かじったっていう。普通に見ても、あ、もうわかる人にはわかるのかな。よくほら、分かる人には分かるのかな、私には分かんないな。イノシシが掘ったなんちゃらとかさ、さつまいもとかさ、ここら辺を食べてましたよ、美味しそうに。今日はいらっしゃいませんね。神の使いである鹿さんですからね。鹿一つにしてもさ、あの日本全国もう増えてしょうがないからって殺されるね、猟獣会っていうの、そういう同じ鹿なのに奈良にいれば神の使い、違うところに行けば駆除されるという、今のこのタイミングでこの青を逃してしまうとね、2分ぐらい変わるのでね。あとね、この間聞いたんだけど、猟獣会、猿も増えてるらしくて、なんと猿も殺してるらしいんですよ。そうするとね、1匹撃つといくらとかいう話で、猿の子供とかそういうのも実際あるらしいですよ。本来山っていうのは住み分けで、この山、あの山は動物の山だから入っちゃいけないよとかさ、そういう風になってたわけですよ。最近なんてあのソーラーパネルなんて言ったら動物絶対逃げるよね。電磁波すごいもん。でもうほら、そのままにしておければ固定資産税、まあビビたるもんだけど、払うだけで管理もしなくちゃいけないし、お金を生まないけど、ソーラーパネルって言ってね、現金ちらつかしてさ、みんなホイホイ売るわけですよ。でもまあそういった人は確実に良い死に方はしませんよね。自分の私腹のためにやるわけだから。だから本当思うに、亡くなり方、あのお金って稼ぎ方も大事だけど、それ以上に使い方を問われる。だから人生も、まあ生き方もそうだけど、その結果は死に方に出るというところではないでしょうかね。はい、雨が止んだ。でもやっぱりこの、こういう高級な石も滑るから、ちょっと気をつけないと。だから分かりやすく言えば、何でもかんでも歩けばいいという問題じゃなく、あ、この素材は滑りやすいから、ね。滑りやすいから気をつけて歩かないといけないなと、そうやって考えることなんです。その時に応じて対応するというのは、まあ AI ロボットでもデータをインプットすればそのうちはなるかもしれないけど、あの人間の知恵ってね、今は何でもかんでも買えばいいね、そういう考えだけど、考えてなければ作るとか、そういうことなんですよ。なのでね、本当あの気づいて、今
もう仕事がないとかリストラだと失業なんてラッキーと思って、本当荷物をね置いといても家賃ってかかるから、まあストレッチなんていうの、倉庫とかもさ借りれたりするじゃない。もしくは実家とかあるんだったら荷物だけ置かせてもらって、もしくはもういらないと思ったら処分して季節労働行くとかさ、住み込みの仕事なんていっぱいあるよ。季節労働だけじゃなくても、私は今裸眼 0.02 で生活してるから農業ぐらいしかちょっと無理なの。または施術業か、もう施術はちょっとマンツーマンの仕事を離れたいので、今はね、あ、ちょっと降ってきたかな。だからそうやって知恵を使って考える、でこういう情報に当たったっていうことはそれがタイミングですからね。というところで、早くも2本分喋ってしまいましたが、まあ要はほら、いろんな経験から得る皆さんに気をつけましょうねとかさ、そういうことを話しするしかないじゃん、私の意味的にね。ただ単に普通に生活見たって面白くもなんともないでしょ。その中に知恵とかアイデアとか考えを入れるから皆さん見てくれるわけじゃないですか。というところで、コメント欄、北恵子の方はオープンにしてますのでね、よければコメントの方もください。では頑張ります。おお、降ったからよっ、お疲れ様でした。モルツ、サントリーの回し物ではありません。基本的にはサントリーは好きくはないんですが、ちゃんとしたビール、コーンスターチが入っていないビールがモルツとエビスと、もう一個なんだっけ、一番搾りかな、コーンスターチって書いてあるやつは遺伝子組み換えなので、遺伝子組み換えのコーンを使ってるので、モルツさんはね使ってないんだよね、プレミアムモルツとかね。で、ここはなんだっけな、三条、あれ三条山城青谷のこのスーパーにはまあこれしか売っていないってことです。一番搾りがあるのかな、今日は初めて疲れたんじゃないですかね。雨が止んで曇りです。ちょっとクリームコロッケを買ったので食べた後にお話ししたいと思います。今日はジャム用のイチジクが出ませんでしたので、それを買う予定で大きな袋で来たんですが、でこの中に携帯を Wi-Fi 入れておいたら動画がアップロードされませんでした。県外かなんかになってたみたい。だからこのアルミがいいんじゃない？電磁波カットするにはね、いいヒントです。お疲れ様です。あ、何にも塗ってないけどすごい油だね、汗というか天然の油です。いや、今日は初めて、7日目、8日目だけど、初めて疲れたかな。まず、雨が降ったので、初カッパ来てやったのは別にそれはそうでもないんだけど、イチジクがいっぱい取れたので、ドライイチジクを作るのに、カットするわけですよ。まあ、その前に、昨日作ったドライイチジクをパック詰めって、ああいう細かいさ、こうパック詰めはさ、あんま苦手なんですけど、やりました。で、その後にイチジクを切るんだけど、多分11時ぐらいから2時間ぐらいずっと均等に。で、それをやりながら、だからそういうことが疲れるんだよね。同じ作業で、こう、工場とかも私やったことないし、行ったこと、まあ、派遣では何回かは行ったことあるけど、いくらもらってもできない仕事は、工場とか、OL とかかな、普通のジムとかかな。
まあ、とりあえずビール飲んで疲れを今ふわっとねしています。でその時に思い出したのが、この間も多分ハワイネタなったと思うんだけど、ハワイのオアフ島に多分10年前、2010年に帰ってきたから2008年とか9年とかそこら辺に、関西チェーンかな、ククルさんっていうたこ焼き屋さんがあるんですよ。でたこ焼き好きで、たこ焼き屋バイトしたいと思ってたんだけど、やっぱりああいうファーストフードみたいなところってまあ顔バレするのでできなかったんだけど、ハワイだったらできると思って、今はないですけどククルさんのまあ関係者がやっているところがあって、はい、入ったんですね。でまあその話の前に、あのアメリカって差別がうるさいですから、年齢とか性別とか国籍で、面接をしないとかできないんですよ。だから例えばククルさんで募集してたら誰でも面接をしなくちゃいけない。だから年齢なんて聞かれないですよね。だってなんで聞くんですかって、もうそれで差別だもん、そういう意味では。まあそれで念願のククルさんに入ってたこ焼きとか教えてもらってたんだけど、今度、お好み焼きをやると言うんで、キャベツを細く切れる人がいない。で、調理師免許を一応持ってるんですが、まあそれで、じゃあちょっとやってみましょうかって言ったらさ、他の子よりはさ、全然うまくできるわけよ。そしたらもうずっと裏でキャベツを切るようになって。で、そのうち、まあ、たこ焼きの他に、結局、日本人のスーパーマーケット、白木屋さんっていうのがあって、で、今度は、たい焼きやるっていうから、まあ、たい焼きはちょっと作らせてもらったかな。まあ、短い時間だったけど、まあ、いろいろとね。でも、それを思い出しましたね。キャベツを永遠とこう切ってる。いちじくも結局商品にならないとあれだから、前まではこういちじくがあるとしたら上とね下をねもう最大限商品にしようと思ってやるでしょ。でもドライにするってことは70度ぐらいで20時間ぐらいドライ、ゆっくりドライにしていくわけですよ。そうすると白い部分ってキュッとなって、ちょっと例え悪かったんだけど、まあサンプルでもこれ出せないって言ったのは、なんか肛門みたいにこうクシュッとなっちゃうから、だったらもったいないけどちゃんと赤いイチジクのね模様が出るようなところまで切っての方がいいって言って、そしたらもうゴミとかだって何倍かなね、ケチケチしてこう切ったって結局商品にならないものを作るっても意味ないからっていうところで、まあ、とにかく2時間ずっとカットカットだったので疲れました。あ、ここいいじゃない、この石のところにちょっと足腰を置いて、あ、いいじゃないいいじゃない、こういうことがね知恵って言うんですよ、ここに当てがあって、あ、気持ちいい。まあ、とにかく1日の間に、まあ、朝起きました。もうね5日目ぐらいから勝手に4時半ぐらいに目が覚める。で、朝ほら、夢だったりとかさ、朝食のこととか話したじゃないですか。で、朝の段階から、まあ、通勤時間のことが第1ステージ、1日の中で第1ステージ。で、ここに来て、農業の仕事っていうか、イチジクのね、ボラバイトやってるの第2ステージでしょ。で、この帰る間の、まあ、お酒飲んだり、いろんなものを見て第3ステージでしょ。で、お家に帰って、ちょっとまったりとするのが第4ステージでしょ。で、まったりして寝る前にちょっとなんかやろうかなっていうのが第5ステージぐらいよ。あとだから寝るのがあったら第6ステージよ。だから1日が第6ステージぐらいあるから、1日が1日に感じないんです。